こうプラントベースにするメリットって、最初本当にパフォーマンスアップのために筋肉の質が変わったっていうのはすごい。オランダにいた時ビーガンに出会えてよかったですか。心強い友達が新しくできたし、本当にホッケー中心にできてたのがやっぱみんなと出会うことによって。皆さんどうも、お疲れ様です。こんにちは。こんにちは。ベジンジャーズのベジマッチョと、佐々木萌です。よろしくお願いします。お願いします。今日はですね、ベジンジャーズ、まあ、プラントベースアスリートがなぜプラントベースの食事に切り替えたか、もしくはビーガンの、ライフスタイルをとっているかっていうきっかけを、お聞きする第2回目ということで、前回ね僕が話した第1回目でしたので、次は僕がインタビューアーになっていただいて、今日のスピーカーはフィールドホッケーをしています佐々木萌です。はい、よろしくお願いします。ということでスタートしていけたらなと思うんですが、第2回目、早速萌えっちに、ここ同い年だからね、結構フランクな感じでいこうかなと思うんですけど、見た目は同い年じゃないんですけど相当年上な、相当ね、ビジュアル確かにそうかもしれない。なんでも率直に聞きます、なんでプラントベーススタートしたんですか。私がプラントベース始めたきっかけは、2年前、もう3年前、2019年にちょうどオランダにのチームに移籍している時期があって、でその時にチームメイトからそのゲームチェンジャー、ネットフリックスのやつを勧めてもらったのを見たのがきっかけで、最初本当にパフォーマンスアップのためにやってみたいな、なんか変えれる、すぐ変えられることってやっぱ食事でだし、まあオランダってことで結構それこそビーガンとかが進んでたんで、やりやすいのもあって始めたのがきっかけでした。もともとはその勧めてくれた友達はビーガンではなかったけど、その子もその一緒にいた期間、一緒にシェアハウスしてた時に一緒にやってたのはあって、でもまあオランダの移籍したチームにも2人ぐらいビーガンの子がいて、なので特に抵抗とかもなく、あ、そういう選択肢もあるんだっていう感じで最初は始めました。なるほどね。って感じかな。ゲームチェンジャーズ見て、いろんなこうなんだろうな、生活の場面とかスポーツの面とか、それこそちょっとあれだけどセクシュアルな部分とかでも、こうプラントベースにするメリットって大きいですよみたいな話があったと思うんだけど、どこが一番こうなんか記憶に残ってるというか刺さった、その時。でもそれこそさ、今言ったさ、まあ、性のとことかもすごい衝撃やったし、やっぱりプラントベースとか ビーガンしててでも、あんだけの筋力とか、あんだけ重いものとか持ち上げたり、それこそ運動してる体が資本でタックルとかもするようなラグビーの選手とかがやってるのを見て、うわ、こんな、まあ言い方があれだけど男性でもこんな強くなれるんだったら、女性はもっと簡単っていうか取り組みやすいんじゃないかなっていうふうにめっちゃ思ったのが印象にあるかな。なるほどね。まあ、確かにね、本当にいわゆる体格めっちゃいい人から、本当スポーツの世界では、まあ、いわゆる持久系の体をしている細身の方もいろいろ出てたから、すげえいろんな方に刺さる内容なのかななんて思ったりしたんだけど、見て始め何からスタートした。もう極端すぎて、でもゼロ100だった、ゼロ100だったかも。もうお肉じゃやめるみたいな。でもやめた時に、それこそオランダにいて、そのスーパーとか行った時はもうビーガンコーナーみたいな感じであったから、それこそハンバーグもあったし、ソーセージもあったし、まあ、チーズもあったし、だから本当に抵抗がなかった、まあ、どっちかっていうと日本に帰ってきてからの方が食べれるもんないって最初はすごい思ったのがあったから、まあ、周りも環境的にもやってる人が少なかったのもあるし、すごい孤独感はあった、帰ってきた時の方が。なるほどね。確かにヨーロッパとかで結構進んでるから、スーパーとかでもプラントベースのお肉とか、なんかちょっと魚っぽい味がするやつとかっていうの結構あるから、意外と切り替えるのはじゃあそんなにはスタートした時は難しくなかった。スタートした時は全然難しくなかったね。日本に帰ってきた時は
まあ、結構でももともと自炊生活してたから、いろいろ工夫とかは、なんやろ、オランダにいる間にそのいろいろ自分でインスタグラム、まあ、やってるビーガンやってる人、まあ、それこそ YouTube とかでもやってる方を見つけて、まあ、日本だったらこういう風に生活してるよとかいうのをいろいろこう情報だけは集めつつ帰ってきたから、うんうんうん、その面ではまあ良かったけど、実際に住んでたところがそれこそ都会、東京とかではなかったし、田舎の方、岐阜で田舎だったから、スーパー行っても食べれるものは、まあ、代用品っていう部分ではなかったけど、まあでもあんまり野菜も嫌いじゃなかったし、まあ、豆腐も全然食べれたし、困ることはなかったかな、うん、外食ぐらい。やっぱりチームってなると、休みの日にどっか何するってなったら、やっぱみんな美味しいご飯が食べたい、お肉が食べたいとか、やっぱそういうジャンクなものに偏りがちやからこそ、外食ってなるとすごい最初は選択肢が全然なくて、なんか難しかった。確かに、ね、理解してもらうのもやっぱ難しかったし、チームスポーツだからこそ、うんうん、確かにね。実際その、まあ、オランダいる時は結構、まあ、いわゆるストレスなく、まあ、ビーガンの食生活っていうのができてて、でその時のこうなんかパフォーマンスの違いとかっていうのは初め感じました？いやでも実際にオランダでやれてたのが 1,2 ヶ月ぐらいで、それこそコロナになったから試合とかもどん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 なくなったり、キャンセルキャンセルって感じで、あんまりそこで実感したっていうのなかくて、まあ、継続していって1年とか1年半経ってから徐々に感じるようになりつつあったかな、やっぱり。どんなところでなんか、衝撃やったのは、自分では気づかなかったところの一つは、やっぱ筋肉の質が変わったっていうのをすごいやっぱ言われて、やっぱ毎日トレーニングして、でトレーナーさんがついてくれてるから、トレーナーさんがやっぱ体を毎日のように触ってくれたり、まあ、それこそ定期的に来るトレーナーさんもいるから、そういうトレーナーさんの方が、あれ2ヶ月前のところに触った時とやっぱ違うみたいな、張りが違う、筋肉の質が違う、なんかコントロールしやすくなったっていうか、すぐほぐせるようになったっていうのは、柔らかくなってるしって言われたのもあって、あ、質変わったんやと思うと、うんうん、まあ、見た目の部分でも昔と同じ体重でも見るとやっぱ締まってるようにもう自分では見えるしっていうのは、まあ外見的なところが一つあったかな、うんうん、あとはまあ回復力、みんなが多分言うと思うけど、疲労回復の速度が速くなったっていうのはやっぱある、うん、感じてるかな。なるほどね、なるほどね。なんかこれどんどんと話広げてきたらすごい面白いなと思うんですけど、なんかこれ次回とか、そのオランダでめちゃくちゃやりやすくて、もうすぐ0100でビーガンに切り替えられて、でもその後2ヶ月して日本に戻ってきた後にもう一回こうアジャストしていかないといけない、日本でできるビーガンのあり方に多分戻していかないといけないみたいなところも、これはまたちょっともったいぶって次回お話できたらなとは思ってるんですけど、深くは、ね、次に。でもどうすか、オランダにいた時ビーガンに出会えてよかったっすか？よかった、めっちゃよかった、まあ、それこそやっぱりこうやっていろんな人に新しい、まあ、人に出会える、ね、新しい人にね、そうそう、新しい人に、確かにね、そんな人にね、うん、出会うことなかなかないからね、うん、そうだよね、そうだよね、やっぱりそこの面でやっぱ心強い友達が新しくできたし、うん、視野とかも広がったし、考え方も、うん、本当にホッケー中心で来てたのが、やっぱみんなと出会うことによってもっといろんな世界があることも知って楽しんでやれてるかな。なるほど ね、まあその心身ともになんかこういろいろ可能性とかも広がりつつある中で、また仲間もできてっていうのは、それはなんか僕自身も本当に同じかなとは思ってるね本当にここでベジンジャーズの皆さんありがとうございます、ありがとうございます伝えさせていただいてですかね。その他に何か、もしよければ最後に皆さんに何かメッセージなんかいただけたらなと思うんですけど、いやでも、まあ、このチャンネルでこれからいろんなもっとベジンジャーズのメンバーと共に、まあ、ビーガンとか環境のこといろんなこと学んでいってほしいなっていうふうに思うんで、まあ、楽しみにしててほしいなって思います、うん、そうですね、いろいろなアスリートのいろいろなあり方や、まあ、プラントベースの取り入れ方ね、0100じゃなくてもいいわけだから、うんうん、そんなものも、これからですねリレー形式で、まあ、いろんな方の話を聞いていくので、ぜひこの企画ですね楽しみにしていただけたらなと思います。思います。本日はですね、ベジマッチョと萌えで萌えでお送りさせていただきました。次回3回目はですね、萌えがインタビュアーとなってですね、誰に話を聞くかは楽しみということで、はい、
終わりにしましょうかね。はい、はい、それでは皆さん今後もよろしくお願いします。お願いします。ありがとうございました。失礼します。